プロデューサーサん、なんか用あ、お仕事に出発って今回のロケどこだっけ新幹線に乗ってってまさかあそこやっぱ京都かしゅうこちゃんにとっては因縁の地だよね。 愛すべき、そして逃れられぬ故郷さてプロデューサーさんいきなりだけどここで問題人はあたしかる私が思うそう最近思ったんだよねそれは故郷がどんな場所なのか知るためだって。 だって生まれた場所にいたまんまだったら自分がどんなところに住んでるのか分かんないでしょそこがいいのかよくないのかでさだから故郷に定住する人でも一度は必ず旅に出るんだよきっとそれは帰るための旅なんだ私はそう思うままた京都に住むかどうかは分かんないけどね でも、前はたまに息苦しく感じた今日のいいところが今ならよくわかるだからさそれをあたし風にふくませてやってみようか由いしょ正しくなんておかたいことは一個なし屋形船の上で流されるままに。 セクシーてんこもりでん割と真剣に寝てたリハと本番の相まって貴重な回復時間だしさ

うこうしてまどろんでるとたまにい,い思うもんだよねプロデューサーさんがあたしをスカウトしてくれたのが夢だったらでさ本当は実家のわわし屋の2かいで寝てて連れ出してほしいって願望が見せてるのさ。 プロデューサーさん。ーこわ <laughs> <laughs> でも。だったら、私。このまま起きないから。ずっと寝たままアイドルしとく。どっちが夢で、どっちが落ち着く。私が好きな方に決めるよ。どっちを選ぶかなー。 ユニットの編成やアイドル流れるはここ嵐山今日娘はゆらり らりと船遊び青嵐の酔い闇に浮かぶは真っ白き雪の肌ってわけでどう遊んでくわアイドル柊子の遊戯に「流儀なし」ってね14歳なりに。 やってみせるさいやー <laughs> こんなもんじゃプロデューサーさんがのうできないか。わかってるって。 ちゃんとアイドルの行動を極めて。それからか。 私はさ京都の伝統が何なのか分かってなかったんだよね分からないまま落ち着けられてでドロップアウトでも今はよく分かるよみんなが大事にするのも分かるから受け入れられるし染まることもできるアイドルだからね一応 <laughs> でもそのまま収まるしゅうこちゃんじゃあない受け入れた上で着くしてその先を行くこれからはプロデューサーさんとあたしとで新しい伝統をつく